こんにちは、ゆっくりマリサだぜ。こんにちは、ゆっくり霊夢です。今回は、カープとサンフレッチェ広島の2023年シーズン、新ユニフォームとスローガンの紹介をしていくぞ。カープはマリサが、サンフレッチェは霊夢が担当するわ。まずカープのホームユニフォームだ。特徴は、背中。背番号の下に赤いラインが入った。次はビジター用ユニフォームだ。今まではロゴや番号は白色だったが、赤色一色で統一。赤にこだわった。価格はハイクオリティユニフォームで8000円。赤を基調としたビジター用が人気が高く、ホームのマツダスタジアムでの試合でも、ビジターユニフォームを着て応援する観客は多い。動画主は、来シーズンは背番号25新井監督のユニフォームが、再び着れることになったので、大変喜んでいる。次に2023スローガンを発表する前に、近年のスローガンを見てみよう。2017年まではかっこよさが前に出ていたが、2018年から方向が怪しくなり、19年、20年とぶっ飛んだスローガンとなった。ぶっ飛んだスローガンとともに成績は急降下。21年からは多少まともに戻った。そして、2023年スローガンは、ガガガガガムシャラ。4年連続 B クラスの悔しさをバネに、目の前の1試合1試合を勝つために、ガムシャラに全力で戦う、1年にしていきたい。という思いを込めたとのことだ。カープらしくしっかり守り、走り、繋いで、1点をガムシャラに取る試合を期待する。次はサンフレッチェ広島のユニフォーム、スローガンを紹介していくわね。ホームのユニフォームは、広島バイオレットを基調に3色の紫を使用。カラーコンビネーションを継承し、過去のグラフィックを融合させたハイブリッドなデザインで、力強いサンフレッチェを表現しています。右胸には過去3度のリーグ制覇と、2022年優勝したルヴァンカップの証である星が4つついています。アウェイユニフォームは白を基調とし、シャツ、パンツ、トップスの全てにアクセントカラーとしてクラブカラーのバイオレットを使しています。お値段はまだ未定ですが、過去のユニフォームを参考にすると、2万円台と思われます。カープのユニフォームと比べると割高ですが、ナイキ製であること、デザイン性もよくおすすめです。次に23年シーズンスローガンの前に近年のものを見ていきます。毎年変わるというわけでなく、継続するケースもあります。そして、2023年スローガンは、ぶち厚2023です。広島弁の武器と、勝利、サッカー、広島を盛り上げることなどサンフレッチェに関わる全ての圧を合わせ、ぶち厚いクラブをお見せするという強い決意を込めています。飛躍した2022年シーズンに劣らない熱い活躍を見せてくれるでしょう。以上、カープとサンフレッチェ広島の2023年版ユニフォームとスローガンを紹介した。2023年の開幕を待つ間、衣替えで心機一転もいいと思うので、動画主もサンフレッチェのユニフォームは25年ぶりに、買い替えることを検討している。今回の動画はこれで以上だ。ご視聴ありがとうございました。